ローディング冥利につきますのでいいですか。普段結構簡単な仕事することなんです。面白いでしょ。やっとのね、雨がなくなってくる。どんどんなくなって潰れるよ、潰れないよ。食べちゃうの。Jadi jahatin mau begini. お待たせいたしました。こちらのフード3点と抹茶マンゴーアイス抹茶に、通信こちらに抹茶になっています。アイスカップも美味しいです。お待たせいたしました。こちらがドリンクと、こちらがお食事です。お待たせいたしました。ありがとうございます。いいわ、